皆さん、こんにちは。春と、レンです。今回も、ポッドキャスト風に、私とはるちゃんでお話をしていきたいと思います。二人で会話形式で進めていきますので、友達との会話を聞いているような感覚で、会話のリスニングの練習をしてみてくださいね。そして、どのくらい会話がわかるか、ぜひチャレンジしてみてください。字幕は11カ国語でつけていますので、字幕を見ながら日本語の勉強に使ってください。私とはるちゃんは今、タイに住んでいるのですが、日本人の私たちから見て、タイに住んでびっくりしたことを今日はお話ししていきます。まず、一つ目は家に玄関がないこと。タイの家は玄関を開けるとすぐにリビングまたはキッチンがあります。日本はまず玄関があってそこで靴を脱いで家の中に入るのでドアを開けてすぐにキッチンがあるタイのお家にびっくりしました。そうそう、初めは、どこで靴を脱ぐのかわからなくてびっくりしたよね。そうだよね。でもタイも靴を脱いで家に入る文化だからドアの前廊下で靴を脱いで家に入るよね。二つ目は、時間がゆっくりなこと。そうそう、これは本当にそうだよね。例えば、日本だったら、時間を守ること。5分とか10分前に集まることを子供の時から教育されているから、会社の会議とか、友達との待ち合わせの約束とか、レストランの予約とか、絶対に時間を守ることが大事だよね。日本は電車やバスとか、きちんと時間通りに来るイメージがあると思うけど、時間に厳しい人が多いよね。そうだね。この前、私、テレビが壊れて、修理の予約をしたのね。その時、12時に来ると言われたので、待ってたんだけど、結局来たのは1時だったよ。1時間遅れてきたよ。事前に特に何も連絡もなかったよ。日本だったら多分すっごいクレームになってると思うんうん。そうだよね。だけど、タイだとそれが普通だから、まあ仕方ないかって思うよね。う。そうだよね。私もタイの時間の考え方に慣れてきたので、逆に自分が時間を守れないことが多くなってきてしまったよ。そうだよね。すごいわかる。でも、タイは渋滞も多いし、時間通りに動けないことが多いから仕方ないよね。それに、タイの人はすごく優しいから、時間に遅れても日本人みたいにすごく怒ったりはしないよね。うん、そうだね。はるちゃんはタイでびっくりしたことはある？そうだね。私がタイでびっくりしたことは、ご飯を食べに行って食べきれないとき、どんなレストランでもご飯をお持ち帰りできること。そうだね。確かにビニール袋に入れてくれるんだよね。はじめはビニール袋に入れるのもびっくりしたよ。そうだよね。日本はレストランで食べた後に残ったものをお持ち帰りすることはほとんどできないよね。日本はレストランの評判や信頼をすごく気にしているので、もし持ち帰っている間に食べ物が悪くなって傷んでしまって、家に帰って食べた後にお腹が痛くなったりしたら、レストランの責任問題になるから、お持ち帰りを許可しないところが多いよね。うんうん、そうだよね。
でも、持って帰れるのはご飯を無駄にしないから、すごくいいタイの習慣だと思うよ。そうだね。私もレンちゃんもすごくタイが好きだもんね。もちろん日本は綺麗で住みやすい国だけど、タイもすごくいいところだよね。うんうん、そうだね。皆さんの国はどうですか？びっくりする習慣や日本との違いなどあれば、ぜひコメントで教えてくださいね。今日はタイと日本の違い、私たちがびっくりしたことについてお話ししました。気に入ってくれた方は高評価、コメント、チャンネル登録をしてくれると嬉しいです。また、こんなことをお話ししてほしいというリクエストがあれば、それにお答えした動画も作っていくので、ぜひコメントしてくださいね。じゃあ、また次の動画でお会いしましょう。またねー。